10両編成で参ります。この電車は宇都宮、小山、大宮、上野、終点東京に変わります。グリーン車は9号車、自由席は1号車から6号車です。なお、全車両禁煙です。まもなく5番線に山彦208号東京行きが10両編成で参ります。黄色い線までお下がりください。Your attention please. The Yamabiko 208 for Tokyo will soon arrive at track 5. For your safety, please stand behind the yellow line. Thank you. まもなく5番線に到着いたします列車は8時47分発の山彦208号東京行きです。この列車は10両編成での運転です。自由席ホームから線路に向かいまして左手側1号車から6号車です。自由席ホームから線路に向かいまして左手側1号車から6号車です。足元は青色の乗車口の内でお待ちください。出場場の出ますと宇都宮、小山、大宮、上野、終点東京の順に停車をしてまいります。5番線まもなく列車到着いたします。黄色い線の内側でお待ちください。5番線8時47分発の山彦208号東京駅到着です。ご注意ください。5番線東京駅の列車到着です。ご注意ください。